令和4年度農産漁村振興交付金農泊推進対策のうち農泊地域高度化促進事業の公募について説明します。お手元に公募要領、事業実施要領案などをご用意いただき、公募要領をご覧いただきながらお聞き願います。はじめに平成28年3月に策定された明日の日本を支える観光ビジョンにおいて滞在型農産漁村の確立・形成が位置づけられ、農産漁村地域に宿泊し滞在中に地域資源を活用した食事や体験を楽しむ農産漁村滞在型旅行である農泊の推進を図ることとされ、農産漁村の所得向上を実現する上で重要な柱として位置づけられています。このためインバウンド需要に対応するための受け入れ環境の整備、地元食材や地域の景観を活用したコンテンツの高付加価値化、ワーケーション需要に対応するための受け入れ環境の高度化等の取り組みを支援します。なお提案にあたっては新型コロナウイルス感染症の影響等も考慮し実施可能な提案とするとともに、実施にあたり政府のガイドライン等に沿って講じる対策についても記述してください。公募期間は令和4年2月24日木曜日から令和4年3月11日金曜日までで、郵送の場合も同日17時必着となります。公募するすべての対応に共通する事業要件について説明します。公募要領8ページ別表1および12ページ別表2をご覧ください。1点目は対象地域要件です。対象地域は提案者が設定する市町村域や何々集落など農泊の取り組みを行うエリアに別表1の対象地域欄に記載されている1から14のいずれかが含まれている必要があります。ただし対象地域であってもその地域内における生産緑地法第3条第1項の規定により定められた生産緑地地区に所在する地域における取り組みは交付対象とはなりません。2点目は農泊推進事業完了要件です。選定要件は農泊推進事業を実施し完了した地域協議会または農泊推進事業の実施期間中に組織された地域協議会であることです。現在農泊推進事業実施中で令和3年度中に事業が完了することが確実な地域も支援の対象となります。3点目はオンライン予約サイトへの対応にかかる要件です。事業実施主体の構成員に旅館業法の許可を受けた宿泊を提供するものが含まれる場合には、事業完了時までに OTA サイトまたは旅行会社のオンライン販売サイトにおけるオンライン予約に対応することとなっています。4点目はこれまでの支援の経歴です。これまでに農泊地域高度化促進事業を実施した地域は支援の対象とはなりません。続きまして各対応の事業内容について説明します。公募要領8ページ別表1をご覧ください。1インバウンド対応について説明します。1のインバウンド対応はインバウンド需要に対応するためのキャッシュレス環境の整備、 Wi-Fi 環境の整備、多言語対応、トイレの様式化などストレスフリーな環境の整備や高付加価値化に資するインバウンド受け入れ体制の整備などの取り組みを最大2年間支援します。2高付加価値化対応について説明します。2の高付加価値化対応のうち、あの食は地元食材を活用した商品開発、地元生産者との供給・連携体制の構築、地域全体の統一メニュー化、地域の食文化等を生かした体験プログラムの開発など、食を活用したコンテンツの高付加価値化に資する取り組みを最大2年間支援します。2の高付加価値化対応のうち、いの景観は、景観、歴史、伝統文化などを活用した体験プログラム開発、案内看板の設置など、地域の景観を活用したコンテンツの高付加価値化に資する取り組みを最大2年間支援します。3、ワーケーション対応について説明します。3のワーケーション対応は、Wi-Fi 環境の整備、オフィス環境の整備、アクリル板などのコロナ対策、企業等向けのプロモーションなど、ワーケーション受け入れ対応の高度化に資する取り組みを最大2年間支援します。続きまして、各対応の選定要件、交付の額などについて説明します。交付要領12ページ、別表2をご覧ください。1のインバウンド対応の交付率は定額で、2年間の助成の合計額は200万円です。
ただし、トイレの改修にかかる交付率は2分の1以内です。選定要件は、農泊推進事業実施期間中に、インバウンドに対応する取り組みを実施していること、また、事業完了時までに、キャッシュレス環境の整備、Wi-Fi 環境の整備、多言語対応、トイレの様式化のうち、2以上の取り組みがなされていることとなっています。さらに、括弧2の高付加価値化対応及び括弧3のワーケーション対応を実施していないこととなっています。括弧2の高付加価値化対応のうち、あの職は、交付率は2分の1で、詳細は後ほど説明します。選定要件は、農泊推進事業実施期間中に、地元食材の利用促進を図るための取り組みを実施していること、また、事業完了時までに、地元食材を活用した商品開発、地元生産者との供給・連携体制の構築、地元食材を活用した新たな食事メニューの開発及び地域全体での提供、または地域の食文化等を生かした体験プログラムの開発のうち、1以上の取り組みがなされていること、さらに、括弧1のインバウンド対応を実施していないこととなっています。括弧2の高付加価値化対応のうち、いの景観は、交付率は2分の1で、詳細は後ほど説明します。選定要件は、地域協議会の取り組み地域がある市町村内に、日本農業遺産や指定棚田などの景観に係る観光資源があること、また、事業完了時までに景観を活用した体験プログラムを開発する取り組みがなされていること、さらに、括弧1のインバウンド対応を実施していないこととなっています。括弧3のワーケーション対応の交付率は2分の1で、詳細は後ほど説明します。選定要件は、事業完了時までに Wi-Fi 環境の整備、机、椅子、アクリル板などのオフィス環境の整備、または企業等への情報発信のうち、1以上の取り組みがなされていること、さらに、括弧1のインバウンド対応を実施していないこととなっています。括弧2の高付加価値化対応及び括弧3のワーケーション対応の事業費等について説明します。括弧2のあ、職、い、景観及び括弧3の交付率は2分の1で、いずれか1つの取り組みを実施する場合、2年間の助成の合計額は100万円です。括弧2のあ、い及び括弧3については、同時に複数の取り組みを実施することが可能で、その場合にあっては、2年間の助成の上限額は150万円となります。ただし、各取り組みの助成の上限額は100万円となります。また、取り組みと合わせて行う簡易な施設の整備にかかる助成額の上限は、合わせ行うソフト対策の上限額よりも低い額となります。なお、括弧1のインバウンド対応と括弧2および括弧3の対応は同時に実施することができません。農泊地域高度化促進事業における助成額の上限額は、2年間の国費の合計額となりますので、ご注意ください。続きまして、提案書の作成及び提出書類などについて説明します。公募要領2ページをご覧ください。応募にかかる提出資料は、事業実施提案書に加えて、1の括弧1の組織の概要、活動内容等を示す資料となります。次に、書類の提出方法等について説明します。1. 提出方法は、所管する地方農政局等宛て、持参または郵送とし、提出期限は、令和4年3月11日金曜日17時筆着で、郵送の場合も同様の取り扱いとします。2. 留意事項として、添付書類の添付漏れや要件不備がある場合は、選定対象外となります。提案は、1提案者につき1点とし、提出部数は7部とします。なお、資料はコピー原稿として使用するため、A4 片面クリップ止めで提出してください。続きまして、提案書の選定等について説明します。公募要領3ページをご覧ください。1. 審査の方法は、外部有識者からなる選定審査委員会を設置して審査を行います。なお、事業実施前に提出いただく見積書や実施内容により、国費負担が不適当と判断された場合は、
支援対象外とする可能性があります。また、交付金の額は予算の範囲内で調整されるほか、対象経費の見直しにより、提案額より減額となる場合があります。選定審査にかかる内容はすべて非公開とし、一切の質問は受けません。2、審査の観点については、公募要領3ページ以降に記載していますので、ご確認ください。3、審査結果の通知については、公募要領4ページに記載の通り、交付金交付候補者として選定されたか否かについて、文書にてお知らせします。なお、選定結果の公表は、交付金候補者のみとします。事業実施の手続きについて説明します。公募要領4ページをご覧ください。1、振興推進計画並びに事業実施計画の申請及び承認については、交付金候補者選定通知を受けてから1ヶ月以内に地方農政局長等に対して申請してください。その後、事業内容等の審査を経て計画を承認します。2、交付金の支払い手続きについては、事業承認者による計画の承認後、承認された事業に割り当てる交付金の額をお知らせしますので、その後、交付申請者を事業承認者に提出し、事業承認者による交付決定通知後、事業に着手できます。交付決定日以前に発生した経費は、交付金の交付の対象となりません。振興交付金の支払いは、事業完了後の清算払いとなります。その他として、提案が採択された場合には、事業評価年度以降も各体験の実施状況と事業実施に伴う事業効果の把握のための調査には必ず協力していただきますので、あらかじめご承知おきください。最後になりますが、ホームページに掲載している資料を今一度ご確認いただき、公募手続きや様式、応募に必要な書類等について不明な点等ありましたら、公募要領5ページ第8のお問い合わせ先までご連絡ください。なお、提案にかかる具体的な内容や審査に影響する事項等、公平性、平等性が確保できない内容につきましてはお答えできませんので、あらかじめご承知おきください。以上をもちまして、令和4年度農産漁村振興交付金農泊推進対策農泊地域高度化促進事業の公募にかかる説明といたします。